液体ガスケットを塗っていきます。にも塗っていきます。ダイヤルピンを入れていきます。ミッションのベアリングを入れていきます。よし。これでアッパーの不安ケースを乗せます。
はい、スムーズに回ります。いい感じですね。この穴とクランクシャフトのギアのこの穴とバランサーシャフトのギアのこの穴を合わせなければいけません。この部分にマジックで塗っているのでこういう感じになります。ワッシャーをつけてこのナットは逆ネジになっています。はい、OK です。マジックが塗ってあるところが噛み合っているのが分かりますね。
りあえずクランクとクランクケースが終わりました。まずはミッションを取り付けます。
キックつけ忘れてました。さあ、つけましょう。
感じですね。はい、スムーズに動きます。ピストンは皿がないので、ピストンリングとスモールエンドベーリングを皿にしていきます。
はい、スムーズに動きます。
はい、いい感じですね。本日はここまでにしましょう。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。